の家族探検隊は群馬県内にある家族で楽しめる施設を紹介する動画です。施設を紹介するのは公募で選ばれたご家族、実際に施設を探検していただき楽しかったポイントを紹介してもらいます。今回ご出演いただくのはこちらのご家族。木崎愛子です。7歳です。小学校2年生です。木崎優子です。4歳です。木崎さんご家族は東毛地区にお住まいの4人家族。体を動かすのが大好きということで、休みの日は県内各地の公園に出かけて遊んでいる元気なご家族です。そんな木崎さんご家族に探検していただくのはこちらの施設、向井千秋記念子ども科学館です。向井千秋記念子ども科学館は平成3年5月に開館、令和3年に開館30周年を迎えました。名誉館長は館林市出身の宇宙飛行士向井千秋さん。県内最大のプラネタリウムのほか、実験装置や模型を使って科学や自然が学べる科学館です。当館の見どころを館長の石崎治さんに伺いました。当館の特徴は県内最大のドーム直径23メートルを誇るプラネタリウムです。 4K デジタル映像システムによる臨場感ある、大迫力の映像で宇宙をより身近に感じることができます。また名誉館長である向井千秋宇宙飛行士や宇宙に関する展示も充実しております。それでは早速探検に出かけてみましょう。行ってきます。はい、座ったら足はまだここですよ。はい、バイバイ、はい、バイバイすごい飛んでる子がいる。向井千秋記念子ども科学館をじっくりと探検した木崎さんご家族、最後に探検の感想を伺いました。中が楽しかったです。楽しかった。楽しみながら不思議なことに接することができて、そういうところが面白いなと思いました。お父さんもムーンウォーカーで、昔の軽かった頃を思い出したいなと思いました。家族がみんなで体験できるところが一番いいところだなと思ったので、家族皆さんで何かやってみたいっていう時にとてもいいのかなって思いました。楽しみながら勉強もできる向井千秋記念子ども科学館、いかがでしたか？次回の鶴の家族探検隊もお楽しみに。鶴の家族探検隊では
出演いただける家族を募集中です。おじいちゃん、おばあちゃんの出演も OK です。詳しくは鶴のスプラスのホームページをご覧ください。